はい、皆さんこんにちは、しなたんです。今回はゴーゴーシングでお買い物をしたので、それを紹介していきたいと思います。ではレッツゴー。はい、では早速紹介していきます。今回はゴーゴーシングで2万円分ぐらいお買い物をしました。では一つずつ紹介していきます。まず一つ目が今こちら着てるトップスになります。これ T シャツなんですけど、ネイビーの T シャツにこんな感じで白地にロゴが入ってる T シャツになってます。結構ねダボっとしてる感じの大きめなサイズになっているんですけど、やっぱりねこれから夏とかになると T シャツとか着る機会が増えると思うので、結構夏は T シャツを集めてしまう癖があります。私はねこのブルーをチョイスしたんですけど、他にもブラックとアイボリーとピンクがありました。でこの値段が1100円で購入しました。本当にねシンプルなデザインになってるので、どんなボトムスでもすごく合うかなと思うので、これからたくさん着ていきたいと思います。続いて2つ目がじゃん、こちらの T シャツです。こんな感じのねベージュの T シャツになってます。届いてみて思ったんですけど、すごいね分厚くなっていて、なんかなんていうんだろう、ちょっと汗っぽい感じなのかな。素材が結構ねしっかりした素材になっています。ちょっと着てみたいと思います。はい、着てみるとこんな感じです。これもゆったりした感じの T シャツになっていて、丈もね結構長めに、お尻がちょっと隠れるぐらいの丈になっています。これもねシンプルな感じで、ここにちょっと黒地でロゴが入っているデザインの T シャツになっています。で私はベージュを購入したんですけど、他にもピンクとアイボリーとブラックがあります。これが1520円です。続いて3つ目がじゃーん、こちらのサロペットです。サロペットのスカートなんですけど、黒のサロペットスカートになっています。これもちょっと着てみます。はい、着てみるとこんな感じです。結構丈が長めになっているので、サロペットスカートでも子供っぽくなりすぎないような感じのデザインになってるかなとは思います。生地自体にはそんなに伸縮性はないんですけど、スリットが入ってることによってすごい歩きやすくなってるなと思います。で私はブラックをチョイスしたんですけど、ベージュもありました。でこれのお値段が3040円です。はい、続いて4つ目がじゃーん、こちらのセットアップです。ボトムスはねタイトスカートになっていて、上がちょっとなんかジージャンっぽい感じのデザインになっています。これを見た時にめっちゃ可愛いと思って、で最近ねこういうステッチが結構流行ってるなと思うんですけど、ステッチがね黒っていうところがまた逆に目立ってすごい可愛いなと思います。春から夏の変わり目とかでも着れそうなぐらい薄い素材になっています。はい、ではちょっとこれも着てみたいと思います。はい、着てみるとこんな感じです。もうすっごい可愛いですよねこのセットアップ。もう黄色っていうのがすごくタイプで、なかなかこの黄色のデニムっぽい感じのセットアップって見たことがなかったので、すごい可愛いなと思って買ってみました。スカートも後ろがゴムになっていたりとか、結構伸縮性がある素材になっているので、すごくね履きやすいなと思います。そんなに丈も短すぎず長すぎずなので、結構スタイルもよく見えるんじゃないかなと思います。単品としてももちろん使えるし、セットアップとしてももちろん可愛いので、すごいね万能に使えるアイテムじゃないかなと思います。で私は黄色をチョイスしたんですけど、黄色以外にはブラックがありました。でこのお値段が6370円です。はい、で5つ目がじゃん、こちらのデニムジャケットです。結構ねビッグサイズなデニムジャケットになっています。これもステッチが白くなっていてすごい可愛いですよね。はい、これもちょっと着てみます。はい、着てみるとこんな感じです。丈もお尻が膨れるぐらい長いので、ダボっと着たい方にはすごくいいんじゃないかなと思います。やっぱりジージャンはオールシーズン着れるものだと思うので、すごい持っていてね便利なアイテムだとは思います。で私これブラックとダークブルーがあって、ブラックの方をねチョイスした気がしたんですけど、チョイスした気がしてただけで、ダークブルーの方をチョイスしてたらしくて、ダークブルーが届きました。本当はねブラックの方が欲しかったんですけど、でもこれもねすごい使いやすい色味だし、めちゃめちゃ可愛いのでとても気に入っています。でこれのお値段が3180円です。はい、であと2つあるんですけど、あと2つはキャップになっています。まず1つ目がはい、こちらの紫のキャップです。 NYC って書いてあるキャップになっていて、後ろもね調節できる感じになっているので、自分の頭の大きさに合った形にできます。はい、かぶってみるとこんな感じです。私ねキャップってここがこうカーブしてる方が好
きなんですけど、こんがらち結構綺麗に見えるのですごく気に入っています。であとね、紫っていうのがすごい可愛いなと思って、あんまり紫のキャップって見かけないなと思ったので、今回ちょっと買ってみました。でこのキャップ結構カラバリがあって、ブラック、ネイビー、ベージュ、レッド、ホワイトが他にもありました。でこれが2220円でした。はい、で次ラストがじゃん、こちらのキャップです。もうこのキャップ私今回購入したものの中で一番って言っていいほど気に入っているんですけど、私にしては結構珍しい感じのキャップなんですけど、私本当に緑が好きなのでこのキャップはすごく可愛いなと思います。はい、かぶってみるとこんな感じです。結構可愛くないですか。最初派手になりすぎちゃうかなと思ったんですけど、意外とかぶりやすかったのですごく気に入っています。で私はグリーンをチョイスしたんですけど、グリーン以外にもイエローとレッドがありました。でこれのお値段が2240円です。今回ゴーゴーシングで買ったものは以上になります。はい、というわけで今回はこんな感じでゴーゴーシングの購入品を紹介してみました。少しでもね参考になればなと思います。最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録お待ちしております。ではバイバーイ。